はいどうも、チャンハチチャンネルでございます。今回はですね、はい、見ていただいたら分かると思うんですけど、水槽にカタゴインシュビンチャとツマの実を、はい、入れることにしました。というのも、夏にですね、クーラーが壊れて、留守中に多分水温が40度ぐらいになったんですよ。その時にサンゴとか全部やられちゃって、魚も何匹かお亡くなりになったんですけど、まあまあ今回水温もだいぶ温度的に暑い時期は過ぎたんで、はい、入れることにしました。どうですか、気持ち悪いでしょ、ね、飲み込みたいですね。いやうん、どうしたらいいんじゃないかと、はい、思います。まあ入れてみましょうか、つまの実を。それではまた後ほど。はい、はい、先ほどの続きです。入れました、水槽に。今回はですね、7匹いますね。これ別の水槽にいたんですけど、珍しくこの7匹がファミリーになって、喧嘩もせずに仲良くしてますね。このクマの実が入ってくれたらいいんですよね、イソギンチャ君ね。入るかどうかな、脅かしたら入るかなって思うんですけど。ねえねえ、違うさ、そこの辺。まあちょっと様子見ですね。いきなりすぐには入らないと思う。まあ、大丈夫そうですね、クマの実はね。だからいいですね、こういう言い方がね。いやでも、すぐ入ると思うんですけど。入るかな、ゾミンチャクの方に近づいてますね。あっち行って、こっち行って。入りそうですね。あと、10分もしたら入るでしょ。入るかな、1匹が入ったら、みんな入っていくと思うんです。ああいう追いかけ回すやつ見たら入るしかないんで、何入らないみんな、すげえなよ、流ますからね。どっから入らんの、いや、あんま良くないですか。まあ、自然に入る。さあ、入るか。入るところをちょっと撮りたいんですけど、何入らない。あ、近づいてきた。入るんじゃないかな。他のやつたちが入ろうとしてる。いや、他の魚はね、入るとね、毒に刺されて死んじゃうんだよ。クマの実は生き残るために。ねえねえ、ここさあ、このオレンジとかあるやつ、ここに住んでる。ちょっと入らないんで、待ってったら動画を撮りたいと思います。じゃあまたねー、バイバイ。